追放された最弱勇者、ガチャ進化で無双の頂へ。第1話、異世界への召喚。高音、世界を白い光が焼き尽くした。篠崎優馬は信号待ちの交差点で迫るトラックのヘッドライトに凍りついた。家族の笑顔が脳裏をよぎる。次の瞬間、ふわりと宙に浮くような感覚とともに硬い床の上に叩きつけられた。いた。鈍い衝撃が身体に走り、思わず顔をしかめる。死んだのか。ゆっくりと目を開ける。目の前に広がるのは豪奢な大広間だった。高い天井、壁には精巧な彫刻が施され、きらびやかなシャンデリアが輝いている。そして目の前には大きな玉座があり、豪華な衣装を身にまとった中年の男が悠然と座っていた。ここ上を混乱するユーマだったが、それ以上に周囲の状況に驚かされた。同じように床に倒れ込んでいた男女がユーマのすぐそばで身を起こしていたからだ。ここはユーマの隣で短めの黒髪の青年が低くつぶやく。彼は鋭い目つきで周囲を見渡しながら自分の服を確認していた。スリム T シャツにジーンズ、クロスニーカーという現代的な装いだが、鋭い目つきが存在感を放っていた。その隣には長い黒髪を背中まで流した落ち着いた雰囲気の美少女。水色ワンピに白のロングカーディガンを羽織り、首元にある水滴型のシルバーネックレスが光る。まるで水の精霊のような清楚さだ。さらにその隣には筋肉質でがっちりとした大男。グレーのタンクトップにカーキのワークパンツ。足元の重厚なブーツが圧倒的な力を感じさせる。だが彼は困惑した表情で周囲を見渡していた。知らないやつばかりだ。ようこそ勇者たちよ。荘厳な声が広間に響いた。ユーマたちがそちらを向くと、玉座に座る男、この国の王と思われる人物が堂々とした態度で彼らを見下ろしていた。我が名はアルベルト・エルミナス三世。エルミナス王国を治める者である。彼が名乗ると、周囲にいた甲冑姿の騎士たちが一斉に剣を掲げ敬意を表した。カコーラをこの世界に召喚したのは他でもない我が国や、この世界が滅びの危機に瀕しているからだ。滅びの危機。黒髪の少女が静かに尋ねる。王は重々しくうなずいた。封印されし魔王が復活を果たそうとしている。我々人類はこの最悪を食い止める術を持たない。故に異世界より勇者を召喚したのだ。勇者。ユーマは自分の耳を疑った。突然の召喚。異世界、そして勇者としての使命。これがゲームや小説の世界であれば大いに興奮する展開だろう。しかし今目の前に広がっている光景は現実そのものだった。ちょっと待ってください。つまり私たちはあなたたちの世界を救うために強制的に召喚されたということですか。黒髪の少女が冷静に問いただす。無理もない。カコーラにとっては突然のことであろう。しかしカコーラには加護が授けられている。それこそがカコーラが真の勇者である証なのだ。加護を、そうだ、神より授けられし特別な力。それを持つ者こそ魔王を打ち滅ぼす資格を有している。ユーマは息を飲んだ。彼の運命はこの瞬間王国動き出す。勇者たちの能力開示。王の言葉に広間の空気が張り詰める。加護を、筋肉質な大男。高橋健吾が太い腕を組みながらつぶやいた。その通り、カコーラにはそれぞれ特別な力が与えられている。その力を示せばカコーラが真の勇者であると証明されるであろう。王が軽く片手を上げると、隣に抱えていたローブ姿の老人が一個前に出た。私は王国の宮廷魔術師ガルス。今
広間に広がった。では一人ずつ参りましょう。まずはそこのあなたから。カルスが指をさしたのは短めの黒髪の青年だった。俺か。青年は一個前に出ると堂々とした態度で胸を張った。名を尋ねても坂本和正だ。坂本が名乗るとカルスは杖をかざした。杖の先がまばゆく輝くと次の瞬間、広間に熱を帯びた空気が広がった。おお、これは何が起きた。ユーマが目を細めると坂本の身体の周囲に薄く揺れる炎が浮かび上がっていた。見事なまでの戦士のかごいな。これは剣聖の力。貴殿には炎をまとう剣技を操る力が授けられている。剣聖の力。坂本は自分の拳を握りしめると指の先から小さな炎が生まれるのを見つめた。すげえ。おお、周囲の騎士たちもその力に驚きを隠せないようだった。王は満足げにうなずき、素晴らしい力だと称賛を送る。次はそちらの娘。カルスは黒髪の少女へと視線を向けた。少女は静かに歩み出ると冷静な眼差しでカルスを見つめた。なお、青山美咲。彼女が名乗るとカルスは再び杖をかざした。すると今度は空間に冷たい波動が走り、空気中に水滴が浮かび始めた。水。ユーマが驚いていると青山の足元から水がふわりと持ち上がり、彼女の周囲を静かに旋回し始める。なるほど、これは魔力の権限。水属性の魔法を自在に操る力を持っておる。魔法。嘘だろ。騎士たちの間から簡単の声が漏れる。青山自身も驚いているようだったが、すぐに冷静さを取り戻し小さくうなずいた。これはなかなか興味深いわね。次、カルスが指をさしたのは高橋健吾だった。俺か。彼は力強く前に出た。高橋健吾だ。名乗った瞬間、カルスの杖が光り輝き、彼の身体の周囲に金属のような硬質な輝きが広がった。なんだ。おお、これは。広間にどよめきが走る。これは錬金術のかごいな。貴殿は錬金術の達人の力を宿しておる。鎧の強化、盾の創造防御特化の力を持つ。なるほどな。高橋は己の手を見つめ満足げにうなずいた。坂本の剣技、青山の魔法、そして高橋の錬金術、どれも明らかに強力な力だった。ユーマは少しだけ胸のこうなりを覚えた。俺にも強い能力があるのか。そんな答えを胸にカルスの視線が最後にユーマへと向けられた。最後は貴殿か。篠崎ユーマです。名乗るとカルスはゆっくりと杖をかざした。だが何も起こらなかった。坂本や青山、高橋も不思議そうにユーマを見つめる。ユーマ自身も戸惑った。どういうことだ。カルスは再び杖をかざす。だが何度やっても何も変化はなかった。やがてカルスは困惑した顔で眉を細めた。これはなんと何か問題が。王が不機嫌そうに問いかける。カルスは少し言いよどんだがやがて口を開いた。篠崎殿のカゴはアイテムの進化、おそらく道具の性質を変化させる類のものかと。アイテムの進化。王の声がやや低くなる。つまり戦闘には向いていないということか。おそらく戦闘に直接役立つ力ではありませんな。いや、そのただ道の力ではあります。カルスの言葉が静まり返った広間に響く。坂本の剣聖の力、青山の魔法、高橋の防御力、どれも強大な力だ。しかしこの能力は、ユーマは周囲の視線が冷ややかになっていくのを感じた。なんだ。それは補助系の能力。勇者としてはあまりに地味では、これでは戦力にならんではないか。騎士たちがひそひそとささやき合う。
ユーマは拳を握りしめた。そんなまさ